私の名前は上根みどり。貧乏学生だった私は、毎日コンビニでバイトしていた。そんな時、私以上に貧乏で食べることもままならない少女に出会ったのだった。ゴミ、重っ。廃棄処分の弁当の入ったゴミ袋を持ち、ゴミ捨て場に行った時のことだ。物陰に隠れるようにして、少女がそこにいた。何？暗闇ということと、ゴミ捨て場付近ということで、私は誰かが大きなゴミを持ち込んだのかと思ったのだ。だが、よく見てみると、それは8歳くらいの女の子だ。少女は汚れたぬいぐるみを持って、まるで隠れるようにじっとしていた。お嬢ちゃん、ここで何をしているの？少女はびくりと体を揺らすと、私に視線を向けた。お母さんを待ってるの。お母さん？コンビニでお買い物してるのかな？すると少女は大きく首を左右に振った。お母さんはね、お仕事なの。そうなの？お仕事なら家で待っていた方がいいんじゃない？ダメなの。ここにいればお母さんの仕事が終わったらすぐに会えるけど、お家にいたら帰ってくるまで待たないとならないから。なるほど。確かに通勤時間というタイムロスが生まれる。それが幼いこの子には辛い時間なのだろう。ご飯は？食べてない。どうして？もう遅い時間だよ。お金がないから。家なら食べるものがあるんじゃないの？家にもないの。いつもね、お水を飲んでお腹いっぱいにするの。こんな小さな子が水で腹を満たしているというのを聞き、これは育児放棄かと思われた。だが、少女からはそのようなことが想像できないほど母親を慕っているのだ。お腹空かない？すく。とってもお腹すくけど、お腹すいたって言うとね、お母さんが悲しい顔するから言わないの。母親の大変さをこんな小さな子が理解しているということか。私も苦学生という立場でお金があるわけではない。きっとこの子の母親も大変な苦労をしているのだろう。だが、だからといってこんな幼い子が空腹のままゴミ捨て場にうずくまっていいはずはないのだ。私はゴミ袋の口を開くと、廃棄処分用の弁当を取り出し、少女に渡した。本当はダメなんだけどね。内緒。いいの？うん。誰にも内緒にしてくれるならいいよ。少女は小さなおにぎりが2つ入っているパックを開けると嬉しそうに食べ始めた。そうして翌日から私は廃棄処分する弁当をこっそり取っておき、少女に渡すようになったのだった。時にはおにぎりであったり、時にはお弁当だったり、麺類だったり、そのバリエーションに大はしゃぎする小さなお客さんに、私は、静かにしてね、と言いつつも、笑顔が溢れていた。ところが、そうして1年が過ぎた頃、いつの間にか少女は姿を見せなくなった。最初は病気なのか、事故にでも遭っていないかと心配したが、忙しさの中、私の中にいた少女の影は薄れていった。あれから10年が過ぎようとしている。
あの頃のことは悲しくもいい思い出となり、時折思い出すことはあるが、それ以上の思いはなかった。きっと幸せにやってるわよね。あれから10年だもの。もう18歳だし、すれ違ってもわからないくらいだな、きっと。そんな私も、大学を卒業し、今は社会人となった。あの頃のことを思い出すと、苦しく、二度と貧乏などごめんだと思う。そのおかげで、必死に働き、気がつけば30歳だ。婚姻矢のごとしとは、よく言ったものよね。結婚もせずに30歳だよ。ところが、何事もなく過ごしていた日々の中、とんでもないことに遭遇してしまったのだ。その日も疲れた体を引きずりながら、私の城である小さなマンションへと向かっていた。ああ、今日も疲れた。残業するほど仕事があるのはいいのかもだけど、これはもはや過重労働だよ。独り言をブツブツと繰り返しながら夜道を歩いていた。すると、私の行く手を阻むようにヤクザ風の男が2人現れたのだ。どうやらかなりご機嫌のようで、酔っていることは明らかだ。私は関わり合いになりたくなくて、先を急ごうとした。おい、姉ちゃん、ちょっと待てよ。そんなに急ぐことねえだろ。ねえってばよ。取って食おうってわけじゃねえんだからさ、一緒に楽しもうってだけなんだから。やめてください。私、急いでるんです。こんな時間にどこに行こうってんだよ。どうせ家に帰るだけだろうが。しかも、独り者なんだろう。家に帰っても、誰も待ってねえんだろうが。そんなことありません。お姉ちゃんみたいなのは、結婚してるって感じじゃないんだよね。やり手のキャリアウーマンって感じじゃん。こういうお姉ちゃんと遊ぶのも楽しいよな。私は楽しくありませんから。今日は俺たちいいことがあったんだよ。そうですか？何があったと思う？知りません。そんなつれねえこと言うなよ。いいことがあったときは、他人様と分けたくなるじゃねえか。では、私以外の人と分けてください。それがいねえんだよ。どうしてかな。俺らは優しいヤクザなのによ。俺らを見るとみんな逃げるんだよ。これは由々しき事態です。なんちゃって。そうですか。それは大変ですね。でも本当に私は急いでいるので。そういうのは大概嘘。嘘はついたらダメだって、小学校の先生に言われなかったか？俺は言われたぞ。おかげで、詐欺師にだけはならなかったな。詐欺師にはなっていないのかもしれないが、ヤクザにはなっているではないか。なあ、姉ちゃんよ。実はな、今日は万馬券が当たったんだよ。すげえだろ？そうなんですか。よかったですね。だろ？よかったんだよ。だから、何でもおごってやるからよ。俺らと一緒に遊ぼうぜ。いえ、結構です。遠慮すんなよ。うまいもの食って、いいことしようぜ。いいこと？別にしたいとは思いませんから、気にしないでください。俺たちはしたいんだよ。なんならホテルに行ってもいいぜ。そうだな。今日なら高いホテルでも全然 OK だぜ。そうだ。コンビニで好きなもの買ってやるよ。それでホテルに入ろうぜ。なあ、そうすりゃ。セルフルームサービスだ。そりゃいいや。よし、そうしようぜ。結構ですってば。私は行きませんから、他を当たってください。
そうはいかねえんだよ。俺たちはもうそうするって決めたんだからよ。勝手なこと言わないで。ほら、ここのホテルでいいか？コンビニはあそこにあるぞ。いりませんってば。なんだよ、コンビニはいらねえってか？だったらそのままホテルに行くか。いや、やめて。誰か助けて。男たちに腕を引っ張られ、ホテルに連れ込まれそうになった私は、大声で助けを求めたが、通り過ぎる人たちは、全く助けてくれる素振りすらない。このままでは本当に連れ込まれる。そう思った時だ。私たちの前に50名ほどの金髪美女が現れたのだ。おっさんたち、何やってんの？あ？なんだてめえら。なんだってことないじゃん。てかさ、その人嫌がってるじゃん。知ってる？相手が嫌がってるのに、こういうとこ連れ込むのは犯罪なんだよ。何言ってやがんだよ。嫌よ嫌よも好きのうちってんだよ。何それ、おっさんのたわごと？嫌なものは嫌なだけだろうが。てめえらみてえなガキにはわかんねえだろうが。おっさんたちに女の気持ちがわかるのかよ。それもありえねえだろうが。うるせえ。今からいいことするんだから、うせろ。どんないいことするの？教えてよ。うちら18歳だからさ、みんな大人なんよ。ガキじゃないんだよね。だから、おっさんが何するのか超興味あるんだよね。だったら、他のやつを誘えよ。俺らはてめえらみてえなガキは相手にしねえんだよ。ああ、そこは大丈夫。うちらもおっさんは相手にしないからさ。相手にするとしたら、おっさんをサンドバッグにするときくらいかな。誰がサンドバッグだよ。おっさんだって言ってっしょ？おっさんをサンドバッグにするって。あれ？もしかして日本語通じないのかな？うるせえ。ピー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 とよく喋る女どもだ。口があるから喋るよね。それでも、おっさんらみたいに女を無理やり抑えるための言葉は使わないけどさ。力ずくじゃないとモテないからって、かわいそうだね。なんだと？誰がモテないだ。おっさん、やっぱ言葉が通じてない。黙って聞いてりゃ、つけ上がりやがって。黙ってないじゃん。ただ、語彙力不足で言葉が出てこないだけっしょ？頭のネジ巻いた方が良くない？ああ、そうか。いくら巻いても何もないから同じか。うるせえ。さっきからそればっか。もういい。邪魔すんじゃねえよ。おい、姉ちゃん行くぞ。いや、話してください。お願いします。助けてください。ほら、助けてって言ってんじゃん。ということは、この女の人は嫌がってるってことだよ。こんな簡単なこともわかんないわけ？だっせ。ガキが大概にさらせ。あのさ、人が嫌がってるのに助けないとかないでしょ？そういうのダメダメじゃん？いいんだよ。この女は俺たちのもんなんだからな。だからさ、人間は所有物じゃないんだよ。だから、ありえないの、そういうの。それにね、女の敵を野放しになんてできないんだよ。誰が女の敵なんだよ。おっさん、自分たちがヤクザだからって選ぶってると痛い目見るのは、おっさんの方だからね。何？よく考えてみ。うちらこれだけの人数がいるのに、おっさんは2人じゃん？これで勝てると思ってるの？例えば、パンチを繰り出そうにも、こっちがおっさんを抑えちゃったら、もう無理ゲー。くそ！覚えてやがれ。ヤクザたちは捨て台詞を残して走り去っていったが、その背中に金髪美女たちは大笑いだ。それにしても、
行き交う常識がありそうな大人たちは、誰も助けてくれなかったというのに、見た目チャラチャラした。この少女たちは、通り過ぎることなく私を助けてくれたのだ。私は、ヤクザたちが立ち去ると頭を下げて礼を言った。助けてくれてありがとう。もうダメかもしれないと思って、とっても怖かったわ。お互い様だよ。そうかな。わかってないでしょう。私もお姉さんに助けられたんだよね。とは言われても、まるで記憶にない。私の知り合いに髪を金髪に染めている女性なんていないのだから、初めて会ったよね。そうでもないよ。そうだな。8年前の小さな女の子。それと、廃棄処分のお弁当。これで思い出せる？あ、コンビニでお母さんを待ってた、さやかちゃん？名前まで思い出してくれた？感激。あの時は、急に来なくなったから、どうしたのかと思って心配してたのよ。あれはさ、うちの母親が再婚したんだよ。それで引っ越したし、母親も働かなくていいようになったんだ。だから、私はコンビニに行かなくなったってわけ。ちなみにね、母親の再婚相手は、じゃじゃーん！川添組組長。それって、ヤクザ？そうだよ。すごくない？まさか再婚したら、組長の娘になるとか、普通にありえないよね。じゃあ、今は幸せなのね。もちろん。毎日ご飯は食べれるし、お小遣いだってもらえるんだよ。暖かいベッドで寝られるし、欲しいものは何でも買ってもらえる。これって、最高だと思うんだよね。なるほどね。幸せになれてよかったわ。お姉さんはどうなの？私は、あの頃も今も貧乏人よ。貧乏が嫌で必死にバイトしながら大学を卒業したけど、やっぱり貧乏な社会人ね。でも、自由に生きてるから幸せだと言えるかしらね。そっか、よかった。あの時の恩は忘れてないからね。うちのお父さんにもお姉さんのことは話してあるんだよ。めっちゃ感謝してた。廃棄の弁当が命を救ったのかって、いつか礼がしたいって言ってた。そんな、礼だなんて、その気持ちだけでありがたいわ。それにしてもさ、こんなところで再会できるとか、超ミラクルじゃん？こんなことありえないよね。この広い地球でさ、会えるなんて珍しすぎじゃん。地球とは規模が大きいわね。でも確かにミラクルだわ。ところで、この人たちは？私はさやかの後ろで待っている金髪の少女たちのことを聞いてみた。みんなバイクに乗りながらも喋ることなくひたすらさやかの話が終わるのを待っているのだ。彼女たちはいわゆる族ってやつだよ。族？そう、族。で、私はみんなの総長なわけ。すごいのね。そうだね。総長張れるとか、これってすごいと思うけどさ。私はもっとすごいものを目指してるんだ。何？それはね、女組長。いつか川添組の組長になるんだ。そうなの？まさか組長になることが夢だとは。これはびっくりだった。ねえ、お姉さん。こんなところで再会できたのもきっと縁だと思うんだよね。だからさ、連絡先の交換をしようよ。いいわよ。何かあったら必ず駆けつけるからね。
ありがとう。変わりすぎるほど変わったさやかだったが、さやかの言葉に私はにっこりと微笑んだ。8年ぶりの再会に大喜びしている私とさやかだが、私という獲物を取り逃がしたヤクザたちは、悔しさに唇を噛んでいた。なんだよ、あの金髪女どもは。俺はゴールドレディースだ。バイクに旗がついてたぜ。金の女かよ。何が金だよ。いや、名前の由来は、金髪ばかりが集まってるからだとか。マジかよ。まあ、それはどうでもいいが、気に入らないガキどもだな。女のくせに男の俺らをコケにしやがって。女は男よりも下なんだって知らねえのかよ。まあ、ゴールドレディースは女の集まりだが、そこいらの男よりも強いって評判だからな。そんなわけあるかよ。軍団だから強いってだけで、女の力が男に勝るわけねえだろうが。そうだけどな。悔しいな。せっかくの女を、あいつらのせいで取り逃がしたじゃねえか。あいつらさえ出てこなかったら、今頃ホテルで楽しんでたところだったのに。そうだよな。そこは確かに惜しいな。せっかく馬券も当たっていい気分だったのに。ああ、それが全部、あいつらガキどものせいで、せっかくのご機嫌気分まで流れちまった。なんとか俺たちに盾ついたことを後悔させてやりてえ。だがよ、さすがにあの人数に挑むには無理があるぜ。それこそ帰り討ちにあっちまう。なことはわかってんだよ。だが、所詮は女なんだ。一人の女なら、俺らが勝てないはずはねえ。そうだな。だったら、総長を襲うってのはどうだ？総長？ああ、総長だ。総長が一人のところを襲うんだ。一人なら、ただの女だ。俺らに逆らったところで、こっちの方が強いに決まってる。なるほど。確かに総長だけなら、どんなに強いと言われていても、俺らが負けるわけねえよな。だろ？よし、総長を叩き潰してやろう。男はそう言うと、手にしていた缶ビールを勢いよく煽った。さやかと私は、あの一件以来よく会うようになった。二人でいる時のさやかは、どこにでもいるような可愛い女の子だ。ただ違いがあるとすれば、言葉のところどころに、いつか川添組の組長になってやる。という言葉が入るところくらいなものだろう。そして今日も、私はさやかと美味しいものを食べに行こうと計画していた。SNS でバズってる店があるんだよ。超映えるってさ。だから、お姉さんと行こうと思って誘ったんだよ。それは楽しみだね。ところが、店へ行こうと二人並んで歩いていると、先ほどのヤクザが現れたのだ。この間の人たち、大丈夫だよ。私がついてるんだから。心配ないよ。さてな、本当に心配しないでいられるかな？今日は負けねえからな。俺たちの本当の恐ろしさを思い知らせてやるぜ。あ？私に勝てると思っちゃってる？思わねえわけねえだろうが。そっちは戦力と言ったら、てめえだけだろうが、そっちの姉ちゃんが、てめえの足手まといになるだけだぜ。あ、マジやば。確かにそうじゃん。ってことで、今日は俺らがてめえらをいただくって寸法よ。それってやばやばじゃん。お姉さん、逃げるよ。え？確かに私がいたら、足手まといになるのは明白だ。ここは、逃げるが勝ちということらしい。だが、逃げるよと言われても、残念なことにさやかは逃げやすい格好でも、私はハイヒールだ。
これは完全に分が悪い。結局走りはしたものの、私が捕まり、さやかは足を止めてしまった。お姉さん。さやかちゃん、逃げて。へへ、こいつを置いて逃げられるのかよ。逃げられねえよな。ゴールドレディースの総長ともあろう人が、そんな卑怯な真似は、できっこねえよ。そうだね。その通り。おっさん、よくわかってんじゃん。おっさんたちなら仲間を置いて逃げるだろうけどさ、ゴールドレディース総長は、そんな卑怯な真似はしないよね。ダメよ、さやかちゃん。お姉さん、大丈夫だよ。捕まったからって心配はいらないから。しかし、どんなに強がりを言っていても、私が人質となった今、さやかが手を出せるはずはなかった。ほらよ、いいところに連れて行ってやるから、しっかり歩けよ。言われるままに歩き、止められていた車に乗り込むと、そのまま車は動き出した。さやかちゃん、ごめんね。私が捕まったせいで。大丈夫。こんなことは想定ない。さやかがにっこりと笑顔を私に向けた。車が止まると、そこは廃墟となったマンションだった。室内に入ると、窓ガラスもない無機質な部屋で、中央に汚れた椅子が転がっていた。それに座らされると、縛り付けられた。さて、これからがお楽しみだぜ。おい、どっちから行く？そうだな。俺は総長さんから味見と行かせてもらおうか。よし、じゃあ、俺は動画を撮るから、しっかり楽しませてくれよ。ああ、任せとけ。SNS にてめえらの恥ずかしい姿をアップしてやるからな。どんなに騒いでも自分が女だってことを思い知らせてやるよ。そうそう、俺らをコケにした罰だ。縛り付けたロープを外し、口のガムテープを外されたさやかは、にやりと笑った。私からでいいんだね。後悔することになると思うけど。ところが、後悔はしねえんだよ。てめえがどんなに強いったって、所詮は女だからな。女だからってだけで、そんなに自信持っちゃっていいのかな？うるせえ！こっちに来い！床の上に倒されたさやかは、男がのしかかってきたところに蹴りを入れた。だが、相手の男もそれは想定内だったらしく、殴り合いとなった。ところが、動画を撮っていた男がスマホを固定すると、私の元へとやってきた。いいのかよ、こっちを見ろよ。さやかが言われるままに目を向けると、私の首に鋭い刃が向けられていたのだ。お姉さん、やかちゃん、卑怯者。うるせえ。どんな手を使っても勝ちゃいいんだよ。その時だ。入り口から数人の男が入ってきたかと思うと、二人の男に勢いよく突進し、さやかに馬乗りになっていた男は、壁に激突されるほどの勢いで飛んでいき、私のそばにいた男は腕をねじ上げられていた。てめえら、よくも俺の娘に手を出してくれたな。お父さん。待たせたな、さやか。なんだ、てめえは。どうしてここがわかった？俺はな、ゴールドレディース総長の親、川添組の組長だよ。どうしてここがわかったかって？あんたらに連れて来られる時に、川添組にSOS を送っておいたのさ。あとは GPS が私の居場所を特定してくれるってことだよ。くそ！だから、心配はいらないって言ったでしょ？お姉さん。さやかは私にウィンクしてみせた。なるほど。ちゃんとそういうことがなされていたなら、
この南極もどっしりと構えていられるはずだ。さすがは将来組長を目指しているさやかだ。私はね、あんたらにやられるほど弱くはないんだよ。ここがね。そう言って、頭を人差し指で叩いてみせるさやかだった。くそこのガキ、次は絶対にてめえを手ごみにしてやる。おう、そうかい。俺の娘にまだ用があるようだな。おい、ボコボコにして、娘に手を出せねえようにしてやれ。組長がそう言うと、二人は声も出ないほど、ボコボコに殴られていた。さすがにこんなのは、映画でしか見たことのない私は、見ていられず、目を伏せるしかなかった。しばらくそんな状況が続き、組長がストップをかけた時には、二人は失神していた。次に二人が気がついたのは、顔面に大量の水を浴びせられた時だった。わあ悲鳴とともに目を開いた二人は、マンションとはまた違う部屋の中にいた。そして二人の周りには、たくさんのヤクザが取り囲んでいたのだ。ようこそ、我が川添組事務所へ。え男たちは逃げようと体を動かしたが、ロープで縛られ、手も足も動かすことができずにいた。なんだよ、これは。てめえらが俺の娘にしたことと同じことだよ。くそロープを外せ。外すわけがないだろう。俺の娘に手を出したんだからよ。そう言うと、組長は持っていた竹刀で、床を殴った。鋭い音が鳴り響き、誰もが身を固くした。根性を入れ直してやろうか。もう、さっきボコボコにされたじゃねえか。もういいだろうが。何を言ってやがんだ。自分の娘が遊ばれそうになったんだぞ。それで、どうしてあれっぽっちで許すと思ってるんだ。それは、娘だって知らなかったんだ。川沿いの娘だと知ってたら、あんなことはしなかった。そうか。残念だったな。やったことは元には戻らねえんだよ。そうだよ。それに私は次期組長なんだからね。その私にあんなことしておいて、許されるはずないじゃん。まあ、覚悟するんだな。指くらいじゃ済まねえからな。やめてくれ。本当に知らなかったんだ。二度としないから助けてくれ。俺は乗り気じゃなかったんだ。そこまでしなくてもいいって言ったんだ。ふざけるなよ。てめえだってやっちまおうって言ってたじゃねえか。うるせえ。ねえお父さん、この二人ってボコボコにするだけなの？だって、素人のお姉さんまで怖い思いをしたんだよ。それなのに、根性を入れ直すとか、ボコボコにするとか、そんなもんで終わりなの？足らねえってことか？足らないに決まってる。そうか。さすがは俺の娘だな。よし、だったら、魚の餌にするってのはどうだ？海にドッボーン。それいいね。最高じゃん。頼む。お嬢さん。お嬢様。二度としねえから、そんなひどいことを考えないでくれ。いやよ。あんたらなんて生きてる価値ないんだから、せめて最後くらい、魚の役に立ちなよ。頼む。やめてくれ。どんなにやめてと騒いでも、さやかは許すことはなく、二人は海へと連れて行かれたのだった。あれから3年、私は変わらず、さやかとは姉妹のように仲良くしている。そしてこの度、結婚することとなった。相手は、なんと、川添組の幹部だ。彼との間を取り持ったさやかは、私たちのキューピッドとなったわけだが、なんとさやかも、
結婚が決まったらしい。その相手が一般人なのだからおかしな話だ。おかげでいつか女組長になるというさやかの夢は立ち消えとなったが、逆に幹部である私の夫が次期組長となった。こうして川添組は新たな方向に進み始めた。ヤクザにはなれなかったけど、これはこれでいいかも。さやかはよく私の家に来てそんなことを言っている。私としてもヤクザの奥さんになったからといって何が変わったわけでもない。今はお互いにお腹にいる子供のことを話しながらどんな名前にしようかと考えている毎日だ。あの時お姉さんにお弁当をもらわなかったら私はどうしてたんだろうってよく思うんだよね。ある日さやかがそう話し出した。あの時ってさ、本当に辛くて毎日ひもじくて、お母さんは亡くなったお父さんが作った借金を払うために必死で働いてたから、私はわがままなんて言えなくて、今思っても辛すぎる子供時代だったよ。そっか、そんな状況だったのね。でもね、お姉さんにお弁当をもらうようになってから、私の毎日が少しだけ明るくなったんだよ。だからさ、私はこの子に明るい人生をあげたいの。お姉さんにもらったようにね。きっと人に優しいいい子に育つと思うんだよね。じゃあ、未来は明るい子ってことね。未来は明るいか。そうだね。明るい未来で、明美なんてどうかな。きっと素敵な未来が待ってるような気がするよ。そうね。さやかの子供時代は辛いものだっただろう。しかし今、さやかの未来は生まれてくる我が子と共に明るく輝いているようだ。ご覧いただきありがとうございました。あなたからのコメントお待ちしています。チャンネル登録と評価もよろしくお願いいたします。